次は終着の函館13時44分の到着です。列車はただいま時間通り運転をしております。ここで次の終着の函館駅より特急列車お乗り継ぎのお客様にご案内申し上げます。次の函館からお乗り継ぎとなります札幌行きの臨時特急北斗91号をご利用のお客様、この列車は函館駅到着降りた同じホームの7番線にてお客様をお待ちしております。なお臨時特急北斗91号は車内での車内販売サービスはございません。臨時特急北斗91号では車内でワゴンによる販売サービス、こちらは実施しておりませんので、恐れ入ります。もしよろしければ、ただいまご乗車のスーパー白鳥15号、こちらの列車でお弁当類、ビール等のアルコール類お求めください。次の臨時特急北斗91号の車内ではお弁当やビール等のアルコール類の販売はしておりません。もしよろしければ、ただいまご乗車のスーパー白鳥15号車内にてワゴン販売サービスをご利用ください。なお、ただいまご乗車のスーパー白鳥のワゴン販売サービスご用意できておりますお弁当やアルコール類、商品には数限りがございます。品切れの際はご了承ください。